ゆるかかと歩きの開発には、実は私のモルジブでの生活にヒントがあったのです。今回はそのお話です。皆さんこんにちは。足の専門家、中島武史です。今回はゆるかかと歩きの開発の話ですよね。で、開発で私たちに関係あるのと、まあ直接的に関係はないかもしれないですね。ゆるかかと歩きの習得においてはね。ただ、この動画を見ていただいてゆるかかと歩きの開発の流れの中で、あ、じゃあそういう感じっていうのがゆるかかと歩きなのねっていうふうに、もしかしたら感覚がつかみやすくはなるかもしれないですね。うん、ですからまあそういう方はよかったらちょっと最後まで見ていただいたらなと思います。話の内容としては、私昔モルジブでスキューバダイビングのインストラクターしてたんですけど、それが開発の時にちょっと役立ってるという話ですね。はい、私は20代前半の時にモルジブで働いてたんですね。モルジブって分かりますかね。インドの横に島あるんですけど、このスリランカの対岸のところですね。この島国なんですけど、よくあのテレビでは温暖化で沈んじゃうよなんていうので出てきますけど、あそこで働いてたんですね。で、何で働いてたかというと、スキューバダイビングのインストラクターとしてですね。で、私なんでそんなところで働いてたかというと、ちっちゃい頃からずっと野球しかしてなかったんですよ。小中高とずっとプロ野球選手目指して野球やってたんですけど、大学生になる時に怪我とかもあって野球やめたんですけど、野球しかやってこないからその反動でね、いろんなことしたいな、したことないことしたいなっていうのはすごくあったんです。で、その中の一つに、まあ外国で働きたいなというのがあって、あともう一個はスキューバダイビングしたいなっていうのもあったんですよ。スキューバダイビングはなんでしたかったかというと、ちょっと恥ずかしい話なんですけど、その当時ね、ちょっと私より上の世代がバブル期ぐらいにね、彼女が水着に着替えたらっていう映画があったんですね。原田知世さんが出てるやつかな。それがダイビングの映画なんです。で、そういうの見てるとね、なんか野球しかやってこなくて男臭いところで汗かいてね、僕夏なんか全然いい思い出ないですね。もう野球のユニフォームってめちゃくちゃ暑いんですけど、真夏にあれ着込んで練習してるイメージしかないんですけど、こんなキラキラした思い出ができたらええなーっていうのがあって、ダイビング始めようかなーっていうのがあったんですよね。で、大学卒業した後、ダイビング仕事にしたら外国で働きやすいんちゃうかなーっていうのもあって、それでそのままダイビングインストラクターになって仕事探したんですけど、メールとかないから、もう外国に働きに行こうと思っても、つても何にもないんで、仕方がないからね、やったのはファックスをね、その当時家にあったんですけど、ファックスで英語で履歴書書いて、英語なんか全然喋れないんですよ。その当時私、TOEIC っていうので400点ぐらいしかなくて、これ知ってる人が聞いたらびっくりしますけど、もう400点ぐらいって言ったら高校生の落ちこぼれでもそんなもんかっていうぐらいのやつですね。で、そんなんだけど、見本とか見ながら履歴書を作って、英語喋れますよって嘘ついて、嘘ついてっていうか、まあ英語喋れますよって言ってやって、ファックスをね、世界中のダイビングショップ調べて、本で、雑誌で。でももう送りまくって、今考えたら迷惑な話ですよね。向こうも受信代いります。受信代というか紙代いりますからね。で、全部でね、多分4、500送ってるんです。で、返事してくれるとこもあるんですね。親切に、いや、うち今日本人いらんねんとかって、カリブ海とかも送りましたからね。グランドケイマンとかね。うん、あとはメキシコとかも送りましたね。コスメルとかね。うん、で、その中で唯一返事してくるって言ってくれたのがモルジブだったんですね。で、そこはタージコーラルリーフリゾートっていうインド系列のところでね、北回りのヘンバドゥっていうところの島のとこに建ってるリゾートなんですね。で、モルジブっていうのは一島一リゾートって言って、島一つにリゾートしか建てないです。他の産業なしでリゾートだけなんですよね。で、この島は水上コテージとかでまあ結構有名なところで、で、そこでね、イタリア人経営のダイビングショップが入ってるんです。リゾートはそのインド経営だけど、ダイビングショップはイタリア人経営で、で、そこのイタリア人が日本のスタッフがね、辞めるんで来ないかということで誘ってくれたんです。たまたまタイミングが良かったんですけど、向こうも今人探してるけどどうしても見つからないと。うん。で、私は喜びさんで行ったんですよね。こんな感じで仕事してたんですけどね。これは私がダイビングショップで仕事してる時の写真ですけど、日本人がたくさん来るんで、日本人の観光客に対してのスタッフがやっぱ欲しかったんですね。うん、ただだいぶ苦労したのは、日本人だけ相手してねばいいわけじゃないし、スタッフはイタリア人のオーナーとスイス人とベルギー人とバングラデシュ人とかね、インド人とかやから、もう英語喋らないとダメなんですけど、もう喋れないからもうヒーヒーながらやりましたけどね。終わった後、晩もずっとダイビングの英語の教則ビデオ見て一生懸命覚えたりとかして、まあ過労してなんとなくちょっとやっぱ意思疎通はできるかなぐらいにはなったんですけどね。で、そんな苦労した中の一つに砂浜歩くのに苦労したんですよね。で、砂浜歩くのって、じゃあ砂浜歩かんかったらいいやんと思うかもしれないけれども、島自体が一周10分ぐらいで、周りほとんど端っこ、こう全体周りは砂浜だから、硬いところがほとんどないんですよね。ずっと砂浜歩かなあかんわけです。一日中。そしてそれは島から出ることなんかほとんどないから、365日ね。
うん、私野球部やってて足腰も鍛えてるはずなのにすごくしんどかったんですけど、周り見たらね、みんな全然しんどそうじゃないです。スタッフはさっさっさっさと歩いてるんです。で、特に一緒に組んで仕事するウィンドサーフィンのスタッフがいるんですね。現地のモルジブ人でアリっていうやつなんですけどね、この左側がアリね、うん、で右側がすごく仲良い方は受付のスタッフでイムティって言うんですけどね。でこのアリとビーチで歩いてダイビングしませんかとかね、ウィンドサーフィンしませんかとか営業行かなかったんですけど、アリはスタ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 歩くんですよ。めっちゃ楽そうに、全然何もなくで、僕はね歩くの追いつくのすごく大変やったんです。でアリってどうやって歩いてるのかなと思ってパッと見たら、僕と大きく違うのはアリはね足を持ち上げるように歩いてたんです。うん、こうやってね。で僕の歩いてるのと比べたら、僕の歩いてるのはね後ろに砂が蹴られるように歩いてるんですよね。だから後ろにこう蹴ってるから砂が後ろに飛ぶと。でアリはね全然砂が飛ばないんです。真上に上がってるんです。で周りの人を見てもね、みんなアリみたいな歩き方してるんですよね。でこれかなと思ってちょっとその歩き方してみたらめちゃくちゃ楽なんです。うん、でどうやら僕は野球部とかやってたから蹴って歩くというかね、後ろに蹴って前のめりで蹴って歩く癖になってたみたいなんですよね。で、あ、これはいいわと思ってその歩き方に変えてから、そのしんどいなと思うことはなくなってて、で翻って現代ですよね。ゆるかかた歩き開発をし始めてから、ゆるかかた歩きっていうのはアメリカ側病医学的に足の骨格構造上理想の動きを追っていって、ここはこうなってる時はこうなってるとかで開発していったんですけど、でその時にその歩き方をしてみると、あれこの感じってどっかでやってたな、昔覚えがあるなと思って振り返ったら、その出来上がった組み上がった歩き方がモルジブでやってた歩き方にすごく似てたんですよね。うん、持ち上げる感じで歩くっていう、まあモルジブ行ったの1年もいないんでね、あれなんですけど、その時やってた歩き方の体が覚えてたのがあったから、開発してってる流れでね、自動的にこの動きっていうのに連動していったのかなと思ってるんですよ。だから何でもまあモルジブ生活とこの今の足の専門家生活で全然関係ないのかなと思うと、まあ意外になんだかんだと役立つねんな、つながるねんなって思ったっていうのがありますね。ですからこの話でじゃあ皆さんが何や、何の話やってんやと思われたら、砂浜歩く感じって思っていただくとちょっと近いのかな。砂浜歩くって言っても砂浜でこうあんまりしんどくないように歩くね、こう足持ち上げて砂浜で足が取られないように歩く感じと思っていただくと、ゆるかかた歩きってちょっと掴んでいただきやすいのかなと思いますね。うん、まあ今でも懐かしく思い出すんですけどね、モルジブ生活っていうのはね、その生活でも楽しかったけど、こうやって今の糧になってて本当に良かったなと思ってます。